はい、始まりました。農民さんです。本日はですね、豆トラの、理念、MC500 の、オイル交換、エンジンオイル交換をしていきたいと思います。この管理機は基本的に枝豆のやつでして、今こっちにねゴンベあると思うんですけど、これの、専用機という形になります。あとですね、報告というか、チャンネル登録者数がね、なんと339人ということで、ぜひね、今登録していただいている方はありがとうございます。そして今まだチャンネル登録してないっていう方も、まだまだいますので、ぜひこの際にチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではやっていきましょう。はい、今エンジンを開けたので、ドレーンの、エンジンオイルの下がここになりますので、ここから抜いていきます。はい、じゃあやっていきましょう。このボルトは、12ミリのボルトになります。先にですね、すぐ緩ませるように、こっちにね、開けていって、それから抜いていきます。セーフ。アウト。とりあえずこのままにしておきます。昔のなんでね、ここの、オイルバーの部分が黄色じゃないので、ここもちょっと今から塗装します。はい、では抜けたので、ドリンコックを閉めていきます。そしたら、これ今斜めになってるので、平行にします。そしたら、ここですね、エンジンオイル入れていきます。エンジンの油は 10W30 です。
ほぼ満タンに入ってますね。今ここまで入ってますので、ほぼ満タンに近いので、いいでしょう。っていうことはオイルは、ほんのちょっとですね、0.3リッターぐらいですね。入ったので、きつく締めて、はい、これで OK っていう感じですね。あと、ここのエンジンカバーをつけてやれば大丈夫かな。エンジンだと思われますが、一応ね、機械の点検として、いろんなところを見て、で大丈夫だったら、つけるっていう形ですね。問題がないので、ドレンコップもね、閉まってるかどうか、最終的にもう一回確認をして、はい、OK です。はい、OK なので、カバーを取り付けていきます。カバーを取り付けないとね、ここ危ないのでね、取り付けてもらって、これはですね、普通の蝶ネジみたいな、ネジが、2本横側と後ろ側にあるので、これをくっつけて、はい、このようにくっつけて終わりです。以上、農民さんでした。皆さんね、339人、います。目標は1000人です、とりあえず。なので、皆さん、チャンネル登録してない方はチャンネル登録をしていただき、チャンネル登録されている方は、ぜひ周りの方にも、ご紹介していただけたらなと思います。以上、農民さんでした。チャンネル登録、高評価の方よろしくお願いします。さようなら。